広陵高校やん。ソーセージをあてがって食わせる居酒屋店員やばすぎ。広島にある居酒屋の店員が、ソーセージを股間にあてがって、広陵高校じゃけんここは、はよしゃがめ、と他の店員をしゃがませて、はよかじれ、とソーセージをかじらせ、広陵高校やん。と持ち前のバットをしゃぶらせようとした広陵高校の暴力事案を揶揄し、ふざける動画が流出し話題になっている。これに対して勝手に裏でやるならいいと思うけど、動画に残すなよ。広陵も問題だが、これをネタに笑ってるバカどももイラつく。これを被害者が見たらどう思う？こういう店員の空気感の居酒屋は SNS で察知できるから助かるよな。という声が上がった。いつまで経ってもこんな動画撮って流出してるバカチンが根絶されへんのってなんでなんやろな。散々バイトテロってニュースにもなってるのに先人たちから何を学んで学習能力ゼロか。しかも被害者の子が転校にまで追いやられたことを揶揄して笑ってるって感覚ずれすぎやろ。居酒屋公式が謝罪してたけどみんなはこの件どう思う？